Okay, can you hear me, guys? Can you hear me, guys? 聞こえますか？聞こえないね。皆さんは聞こえますか？はい、聞こえます。はい。サンさんが髪の毛しか見ない。ジニンちゃん、I can only see your hair.That's okay. That's more like it. Thank you. Hashimoto san, kiko emasu ka? Hi. Okay, perfect. So let's start with our first session, finally. Since it's supposed to be a lecture in English, I'm going to talk in English, but just let me know if it's just too fast, okay? 今日は英語で喋ろうと思うんだけど、喋りたいと思うんですけど、もし英語が早すぎるだったら、もう教えてください。また、日本語で言って繰り返してほしければ、まあ、日本語でもいい。チャンさんは日本語も喋りますか？簡単のこれは大丈夫と思う。はい、まあ、私よりは全然できると思う。いえいえいえ。Okay, so today there is a few things I want us to go through.You remember I told you to go on ResearchGate and get yourself a profile there. Have you done that? Have you done your profile on ResearchGate? Have you done this thing? The ResearchGate stuff. ResearchGate で自分のプロファイルは作りましたか？それを使ってみた？中村さん、あ、違う、中川さん。ね、こうとこうじゃなくて、喋ればいいと思いますよ。はい、すいません。口があるから使っても全然いいと思う。はい。とりあえず、3人なんですけど、みんな同じ研究室じゃないですね。はい、そうですね。はい。じゃあ、1回のか自己紹介をしたらどうですか？ Can you introduce yourself, maybe? Chang さん、do you know the others? みんな知ってる？ Chang さん。いや、初めてです。あ、じゃあ、自己紹介でお願いします。私からですか？はい、そうですね。はい。In English is fine. はい。みんな、こんにちは。はじめまして。中国からの留学生です。ジョーケニンと申します。今は M1 です。今は、日本の沿岸文直視野に関するの研究を言います。これからもよろしくお願いします。はい。で、基本的にあなたは誰の研究室に入ってる？青沢先生の。大沢？はい、青沢先生の研究室。わかりました。Okay, thank you. Next? Who's next? 中川さん。はい。はい。私は中川隆人と申します。研究室は実は山内先生、金崎先生の研究室に所属していて、放射線の勉強をしています。よろしくお願いします。お願いします。はい、橋本君たち。はい、橋本裕史と申します、研究室は山内先生のところで研究していて、放射線検出器について研究を進めていってます。はい。はい。議員、吉田直樹と申します。
研究室は他の2人と同じ山内先生の研究室で、まあ、放射線について研究しています。よろしくお願いします。ラックンのパソコン、ズームで入ってるみたいなんですけど、はいはい、入室できないみたいで。なんだろうね。みんな同じパソコン使えば普通に問題ないから。あ、そうですか。うん、はい。パソコンの不具合がないかな。そうやん。ちょっと。OK, so, I'm going to say that in English first and then translate in Japanese.優先もあるよね。優先もあります。優先の方があってそうですな。でもやったことないですね。でも誰かやってるわ、やってるの。うるさいね。okay. So, ResearchGate, the reason why I ask you to have a look at ResearchGate is because science is done not at the university level.But you have to think about it at a global level. Once you get to master, that's the main difference maybe with the other courses that you had before, where learning from one teacher locally was fine. Now what you're asked to do is to actually get further than this. You're asked to do something new, to develop new thinking, to develop new knowledge. And for that, one of the things to do is to go and ask other people around you.Not stick to one teacher only. So one way to do that is to use your network and build a network. And I will go back to that in a second. Having a network is more important than anything else. So what I advise you to do is to build your research gate. And it's also a tool for you to see and look at the quality of the work done around you. So if your professor is on it, usually it means that he has an international profile.If he's not there, well, you can start to ask questions. But I know Osawa-san and Yamauchi-sensei とか Kanasaki-sensei, they are on it. So yeah, I'm not offending anyone here. And then the next step is to see if they are like actually credible researchers or not. And the other way to look at it are the points that you get. So when you look at your profile, or if you look, let's say, at my profile,You can see that you have a number of points right next to it somewhere. And that gives you an idea of like how good or famous that professor is. 繰り返し、日本語で繰り返します。で、リサーチゲートを進めた理由が、あなたたちもマスターの学生になったから、学部生にいるとこう違って、これから一人の先生とか従業から学ぶじゃなくて、実は新しい考え方とか新しい方法とかいろいろ考えないといけないですよね。で、これが重要なので、一人の教員だけの言うことを聞くとか一緒にやるだと、まあ、物足りないであるですよね。なぜなら科学が世界中のレベルで考えられるですね。もう学部のレベルとか大学のレベルとか国のレベルではないですね。あなたたちがやることをやらないといけない研究が、今まで世界中のレベルを突破することですね。これはとても大事ですね。で、まあ、山内先生、例えばね、隣にいるから、もう彼もできるだけあなたたちにやらせてる研究が、で、金崎先生もそうと思うんですけれども、まあ、今までやったことない、誰もやったことないことをやらせられると思います。で、研究をやるために、実はなんか今まで、まあ、学校に行ったときに、もう小学校からもずっとそうかもしれないんですけれども、あなたたちが一人で、まあ、実験もそうなんですけど、もう考えたこととかもやってることが大事ですね。成績もらうのは自分が一人でできたものですけれども、研究が社会と同じで、一人でやるのはもう、そのやり方よりグループを作って、ネットワークを作って、で、そのネットワークの方と一緒に研究したら、もうちょっといい結果が出るので、いろいろな人の頭とか脳みそを使いながら研究するのはとても大事ですね。で、次とも、まあ、仕事とかに、なんていう、社会人になると同じで、研究の場合はネットワークがとても大事ですね。研究のためにお金が必要とか、また論文書かないといけないとか、
で、社会人になったらまた同じ別な理由でネットワークが必要なので、まあ、ネットワークを作り始めた方がいいではないかなと思います。で、そのネットワークを作るためにのアプリがある。まあ私いつも言ってるのが気持ち悪い先生たちの Facebook との代わりであるんですけれども、まあ、そんな感じで我々はそれで質問聞いたりとかいろいろそのリサーチゲートを使って研究の活動ができる。で、あなたたちは何がそれをやったってどうでだと思うかもしれないんですけれども、この中に今はスマホで使ってるんですけれども、上のホームかなとかもうとか覚えてない、パソコンでリサーチゲート開いてみたら、左上のところに質問 のボタンがあります。あそこで質問を流したら、まあ、リサーチゲート開いてみて、パソコンで。で、左側、一番トップのところで RG のロゴがあって、それはリサーチゲートのロゴがあって、と、ホームというの言葉があって、それで質問と仕事があるんですね。で、その質問コーナーのところで、あそこでクリックをしたら、Ask a technical question って新しい質問は聞けるんですね。で、その中で質問の、まあ、タイトルみたいを入れて、で、それで下に質問を入れます。で、その質問の内容による、例えば言葉とか、それはまた Google みたく、このなんていうの、あなたたちと近い専門とか、その質問と近い他の専門家たちに送ります、自動的に。そうすると、例えば私の自然災害防災科学とか、そのサーボの研究やってるから、誰かがサーボの研究とか、またリモ線とか、衛星画像処理とかの質問聞いたら、私の専門のことですね、その質問が自動的に私の方に来る。で、これは世界中の学生たちが、その質問、まあ、世界中の日本人はまだそんなに使ってないかもしれないんですけれども、あなたたちその質問したら、専門家たちに行きます。で、我々は答えられることができる。他の学生たちも答えられることもできる。だから、例えば、アサインメントとか、その課題とか宿題がある場合は、もうちょっとなんか細かい宿題とか、もう大学院のレベルの宿題の場合は、まあ、教科書に載ってないとか知らない場合は、まあ、これを使って他の専門家たちに聞いたのはとても早いと思います。で、また同じように、例えばソフトは見つからないとか、そのソフトの使い方でこうでこうでこうができないとか、それもか答えが出ない場合は、またそれ、そのリサーチゲートを使ってはとても助かります。で、例えば、小沢先生のところにいるの、ツァンさんですね。あなたは WRF という WRF のモデルを使うかもしれないんですよね。そのリサーチゲートの中に WRF のコミュニティのグループ、使う人たちのグループがあります。で、その中にもう質問を聞いたら、この人たちも答えてくれると思います。ただ、向こうは専門家だから、バカな質問聞くとか、もう本当にどうでもいいなことを書いてき始めたら、もう相手にしてはいけない可能性が高いと思います。OK? So,this is one of the main differences. Like when I think about myself, I think I'm a relatively average idiot. But it's about learning how to use your network that is important. So, 自分を考えても、ここの大学の教授になったとしても、自分は頭いいとも全然思わない。ただ、その周りの道具をよく、うまく使えることができる。そうすると、もう探している答えとかも、それもだんだん出せることができる。授業でやっているときも、もういろいろたまに質問聞かれて、もう知らないことが多い。で、覚えなくてもいいと思ってる。なぜなら、その道具がを使えば、もう答えがすぐ出るから。で、あなたたちも同じで、例えば50年とか60年とか、もともとあなたたちの先輩とか先生たちが勉強してたときに、情報が今よりも少なかったから、いろいろ覚えることができたんですけども、今はもう完全に無理でしょ。すべて覚える。すべての論文を読むんですよね。だから、あなたたちの仕事がその一定なデータをどうやってうまく使える。で、一つのやり方が、それはまあリサーチゲートを使って、でそこからデータを引っ張る。OK? So that's important.、and you can use it for the assignments that we have together, and you can use it for your own education. The second video is on the video on education that I gave you.
Did you watch it?教育関係のビデオをBeefに載せたですよね。で、イギリス人のサー・ケビン・ロビンソンが喋ってるんですけど、みんな見ましたか、このビデオ。中川さんはどう思った、このビデオ。内容的には。このビデオで。一つのビデオを見てくださいと、前にビーフに載せたってなんかもメール送ったと思います。あったですね。ああ。で、今あなたの頭の中には、なんで私に聞けるのクソとしか持ってないでしょ。まあ、見てないでしょ。はい、見てない。難しいからね。あ、チャンさん見たビデオは。ごめん先生、今はまだ見てない。はい。橋本さんも、どう？なんか、けど、全然頭が入ってこなかった。まあ、彼が、このビデオがさっきリサーチゲートに関連するの話と全く同じことですね。彼が言ってることが、今の学校とか今の日本の大学のシステムが19世紀に生まれたで、19世紀に今生まれた理由が、もう基本的に田舎の人たちが町の方に行って、で工場に仕事し始まるだから、まあ、ある程度読まないといけないと、まあ、数字も使えないといけないで、明治時代に同じの時にも日本にもそのシステムも入りました。いろいろあるんですけれども、まあ、その時に今の大学のシステムを考えられた。だからいっぱいの内容を勉強するとかのはとても大事とか、例えば数字を覚えるとか言葉を覚えるんですけれども、それは続きで、今私その大学に入ってるんですけれども、さっきのリサーチゲートの話した時と同じで、実はもう現在社会が19世紀の社会と全然違うと、もうみんな分かってるですね。だから勉強の仕方は変わらないといけないと言ってある彼も。でこのビデオを使った理由が、もう完全にゴメスさんが頭がいっちゃってるから、もうそれ言ってるで言わなくて、実はその教育関係の専門家が同じことを言ってる、世界中に。 OK? Perfect! じゃあ次が、私がまた知らないんですけど、もう一つのプロジェクトがあります。4級にはプロジェクト2つがある。1つがデータを渡して、で後でお話しするんですけど、それはオンラインビフ のところにあります。で、もう一つがこちらです。こちらの本を図書館で買いました。で、その本を買った理由が、それはあなたたちのためです。で、結構長いけど、あなたたち人数が少ないから、チャプター2から、チャプター2は、あ、チャプター1から、ごめん。ページ16から ページ76まで全て読んでリポートしてください。16から76まで、で見てる人は全て英語で超大変だから、何をやってほしいのは、私、今4人、1、2、3ですね、4人のグループを作ってあるので、こちらの読み物を分けて、で、一緒に読んで、で、リポート作る。一人一人は全てを読んでほしくない。で、基本的にこの英語が日本人向きの簡単な英語ではなくて、ちょっと難しい。だから、読むのも糸くるないもあると思うので、でこのリポートの内容は2つがある。このチャプターの中に内容のは何と言ってほしいと、もう1つが自分の意見を入れてほしい。で、これができるために、今日、ビーフの方にフォロームを作りました。そのフォロームの中に、あなたたちはそこでいろいろアイディアの交換とかもできます。で、リポートは書いてほしくない、ものを書くではなく、ビデオを作ってほしい。
だから、まあ、YouTube の10分ビデオの中に喋ってほしいですね。日本語や英語でもどっちかでも OK です。私の目標が、まあ一つが、これは、クライマートチェンジの一つの問題、それを見てほしい。で、その上で、あなたたちがグループの活動がどのぐらいできるとか、で、教員がそうしなとかそうしなと言わずに、あなたたちだけで、学生同士で仕事の分け方とか、相手が性格悪いとか、その、問題いろいろ含めてどうやって活動ができると練習してほしいです。このやり方にも理由があります。あなたたちが知ってるかもしれないけど、私、日本にいるのは3年間目ですね。前にニュージーランドに行ってた。で、ニュージーランドの大学で7年間仕事をしてて、で、その時にまた自然災害と防災科学の研究や教えてたんですね。で、一つのプロジェクトの中に私気になってたのは、教えてるものと社会人になった学生が実は教えてるものは役に立つとか立たないとかも知りたかったですね。で、その一つのプロジェクトが私の博士後の学生がアメリカとイギリスとニュージーランドの自然災害と防災科学やってる会社などまた行政のところに行って、で、実は学生が卒業したときにどんな感じの人が欲しいとか、どんな感じのスキルが必要、で、いい給料をもらう人たちはどんな感じの形の人とか、それいろいろ聞いてたですね。で、その時私が全然やらなかったのは、学生がまあ社会人になったときに、他の人たち同じレベルでもう同時に活動ができるとか、グループ活動ができるの人たちがとても少ないですね。で、なぜなら今でも私のマスタープロジェクトが一人でやってるんですね。一人と先生とか。で、先輩のプロジェクトを見て、まあ、真似するとかいろいろあるんですけれども、基本的に一人でやるんですね。で、そうじゃなくて社会人になったら、まあ、グループ活動ができるように。私の予想で日本人はよくバイトをやってるから、私そういうバイトとか、またか、なんていうの、部活の陰で、いろいろ簡単にはそういうグループ活動ができると思うんですけれども、まあ、一応、そういう授業をあった方がいいではないかと思います。だから今回のビデオも、とビデオの前にそのフォロワーでいうものを読むと、それはグループでやってほしいです。伝えてる?言えてない。Do you understand what I'm saying? Do you understand it? Okay. I understand.Thank you. 大変でしょう。私の日本語は微妙と、英語で喋りすぎるとまた分からなくなるですね。だからこれは一つの仕事と、締め切りがない。基本的に最低の締め切りが授業の最後の日なんですけれども、もう一つの練習としては、例えばあなたたちの先生が論文書くですね。で、論文書いたところで、それ雑誌に出したところですぐ印刷されない。査読者がいて、その査読者も見て、それで良いとか悪いとか、もう絶対一回戻ると、これを直して、これを直してと先生たちに言われる。私も同じ経験ですよね。だが、学生にやらせる仕事が、一遍だけに答えを出す、それでもう0点とか満点をもらう。で、だけど、これは教育になると思わない。なぜなら、失敗したところから、もう勉強ならないでしょう。だから、できるだけ、今回のプロジェクト、もう何回でも私に送ってもいいです。だから、一回作ってみて、リポート作ってみて、それで OK だったら、また、もう一度作ってもいいと思います。まあ、満点もらうまでに、もう何回でもやってもいいです。だからあなた次第で一回だけ出したいと思う、それは締め切りまでもう仕方ない。だけど、12月中とか11月中とか何回でも、リポートを出したければそれも全然問題ないです。OK? Alright, so that's the part of the report on the reading. So you have a reading report and there is another part which is going to be, let me go on beef.
the project itself. So did you guys do anything on your project already? Did you start working on project 3 or not at all? So evolution of the coastline and rivers of the west coast of the North Island of New Zealand. まあ、ニュージーランドの海岸線の変化を見てるんですよね。あなたたちその活動はし始めたかとか何かやりましたか？まだ何もやってないんですか？個人でいろいろ調べてもらってます。はい。論文を各自読むようにしてるだけで、グループワークはまだできてない。はい。他の方は？同じです。同じです。まあこれ今日から、グループ活動ができるスペースがビーフの応援に作ったから、それで仕事を分けてで一緒にいろいろ考えてください。で今回 QGIS データというのをデータがあります。そのデータが実は衛星画像ですね。で衛星画像を QGIS というのソフトの中に読み込んで、でそのソフトからどのぐらい海岸線が変わっていると、まあ、一応データ、ディジカをディジ化した方がいいと思います。で、そこからどのぐらい変動があると測った方がいいかもしれない。今回のデータがもう使いにくいとか、この QGIS のソフトまた勉強するのは大変だと思ったら、怠けかもののやり方が、なんていうの？Google マップとか Google Earth を開けて、で、Google Earth の中にタイムラインがあるでしょですね。だから昔の駆逐写真とか衛星画像が見れると、最近の衛星画像が見れる。で、それを使って比べて、どのぐらい海岸線が変わったとか、変動したとか、変更したとか、そこからやっても全然いいと思います。And for this one, it's the same. What I want you to do.Is a report which is going to be a video. ビデオリポートをやってほしいですね。で、そのビデオリポートの形が来年度私は使いたいと思ってるから、後輩たちに、まあ、2年生とか3年生に気候変動の問題で実はニュージーランドの海岸線がこんな感じで動いてるとなんか説明ができるような感じのビデオを作ってほしい。だから私宛にじゃなくて、自分宛にじゃなくて、実は後輩たちに言うような感じでお願いしたいと思います。So all of this, do you have any question? 動画は in Japanese. 動画は in Japanese is fine, I think. The video can be in Japanese, it's okay. 特にこだわりがないです。はい。時間の制限とかありますか？何分とか。まあ、私次第それはね、なんか10分ぐらいで十分と思うんだけど、もっと長くやりたければそれ長くやってもいいんですけど、また長くなると、なんかビデオももうつまらなくなるから、ああ、できるだけ面白く作った方がいいと思う。はい。おもろく。だから例えば私の自然災害の授業でビデオを作ってるんですけれども、まあ、なんかスポーツとかソッカーの方がソッカーを使ってそれで自然災害の話もしてたし、まあ、いろいろができるからもうバスケあなたもやってるからもうそれバスケも使いたければそれ全然問題ないと思います。いろいろ。わかりました。サンさん。You're happy with the explanation so far? Is everything fine? はい、大丈夫です。OK。あなた、もう日本語は普通にペラペラでしょ？いえいえ、全然。日本に来た1年ぐらいばかり。それはすごいわ。OK。So、今日はこれだけだと思うんですけれども、来週またもう一回、
出さっただけでまた会議したいと思ってるんですけど、それでどうですか？それと、あなたたちが活動し始めた後で、ちょっと質問があったらいろいろ聞けれるじゃないですか。どうですか？で、来週の水曜日はどうですか？木曜ではなく。水曜日は大丈夫です、私。水曜日の1時からでどうですか？大丈夫です。みんな OK？ じゃあ、その OK。じゃあ、来週の23日はね、13時から。で、今日みたく、また30分ぐらいとか1時間でもいいんだけど、また顔を合わせて、で、ちょっと話ししましょう。で、来週までちょっと活動し始めてください。そうするとまた質問とかいろいろわからないことが上がったら、もう私に聞かれるね。OK？ はい。じゃあ、また来週。はい。はい。はい、また来週。はい。